いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。こちらはパナソニック製の熱感知器になります。すべてサーミスタータイプになります。こちらなんですが、作動式スポット型感知器で、こちらはですね、低温式スポット型感知器の特殊。この2つはですね、低温式スポット型感知器の一種になります。こちらはですね、防水タイプで、こちらはですね、非防水タイプになります。このですね、サーミスタータイプの感知器の場合、自己保持機能がついています。このですね、自己保持機能というのは、感知器が発砲したときにですね、受信機で復旧をかけない限り発砲を継続する、そういったですね、機能のことで、この機能があることでですね、誤報等が起こったときに、その感知器をですね、容易に特定することができます。